永遠の祈り、大川隆法。愛再び。人々よ、屈託なく笑え。人々よ、屈託なく喜べ。人々よ、心の中に悪しきものを思うな。心の中に悩みを持つな。我は何時らに愛の福音を与えんとしてきたり、何時らに愛の素晴らしさを教えんとしてきたり、何時らにまた愛の美しさを教えんとしてきたり、愛の英知を教えんとしてきたり、愛が幸福のもといであり、愛が幸福の卵であることを教えんとしてきたり、愛なくばすべては不毛である。愛なくばすべては夢幻である。愛こそが世界を建設し、愛こそがユートピアを作り、愛こそが人間の生きがいであり、愛こそがすべてのすべてであり、愛こそが主の思いでもある。こうした愛の時代を今一度よみがえらさないで、再び持ちきたらさないで、今世にこの愛の世界を広げてゆかないで、我が使命もまたない。我が来たれるは愛を持ちきたらすためなり。我がこの地上に再び下れるは愛再び、この愛再びの気持ちを皆に知らせるためなり。愛の気持ちを、愛の喜びを、愛の福音を、愛の復活を、人々に教えんがためなり。人々よ、我がよみがえるとき、いつも愛の時代が訪れる。愛の復活の時代が来る。愛は必ず何時らの手の中にあるであろう。愛は再び何時らの手の内に戻ってくるであろう。愛は再び何時らの胸の内に帰ってくるであろう。我はよみがえりである。我はよみがえりの愛である。我は愛の神である。我は愛の命である。我は愛の泉である。我はすべてのすべてである。そしてすべてのすべてのすべての奥にある愛の泉である。きらめけよ愛、きらめけよ光、きらめけよ知恵、きらめけよ英知。屈託なく笑え。心の中の悩みを消せ。心の中から暗闇を消せ。この地上から闇を追い払え。この地上の悩みをなくせ。この地上から苦しみをなくせ。この地上から悲惨をなくせ。この地上からあらゆる嫉妬をなくせ。あらゆる不平をなくせ。あらゆる不満をなくせ。あらゆる愚痴をなくせ。あらゆる欲望をなくせ。あらゆる悪しきものを一掃せよ。そのために我は再び来たれるなり、愛をもって、愛という名の武器をもって、この地上の悪を一掃し、この地上の思いを一掃し、この地上に本当の美しさをよみがえらせるために、あの大理石の白さをよみがえらせるために、再び真の美をよみがえらせるために、我は来たれるなり。人々よ、今こそ死んぜよ。愛が再びよみがえることを、大いなる愛がよみがえることを、かつてギリシャの地において光り輝いた愛の精神が、今この東方の地に再びよみがえることを知らねばならない。この愛の剣を持ち、愛の聖書を持ち、そうして誘惑して進め、まっすぐに進んで行け。道は開かれたり、今何時らが前に道は開かれたり、
この道を歩んで行け。我は汝と共にあり、我は愛と共にあり、我は愛の根源なり。